で最後尾からスタートの本田なんですけども、今大きく遅れてるのがそれですかね。ちょっと心配です。9番手には白石より10番手白石ゆるはの兄弟対決、以下遠藤新太、藤村太郎、佐藤由紀、鈴木春子ペアが続いていきます。最終セクションへと差し掛かっております。カベットオープンクラス予選ヒート、スタートは切られました。スタート、さあ高井さん、それとも高井さん、高井ちょっと両方出てしまいましたね。トーピングサイド、小森隆二が狙っていきます。ああ、惜しい。4台5台ほど巻き込まれてしまったでしょうか。電車再スタートは切ったようですけれども、大きく遅れてしまったマシンがあります。そしてお二人が駆け寄っているところを見ますと、この放送室からは確認できませんが、一台ちょっと止まったままのドライバーがいるようですね。姿が依然として離れたままとなっています。さあ先頭集団は下り25ヤードから200メートルを差し掛かっていて、集団的にはこの、スタートうまく切れた集団と、そしておそらく巻き込まれたであろう集団の一つにパックリと分かれました。そしてここに来て坂井隆太郎がトップに戻ります。2番手田辺隆起、インガは狙っていきまして、最終コーナーでトップに浮上。トップは田辺、2番手に坂井が引きます。3番手には金子が上がりまして、4番手に坂井、5番手なんですが、今サイドボールサイドからこれ赤いカードですよね。一気に上がってきたものと思われますけど、強いように見えたんですけどね。どうでしょうか。インガから上がっていったドライバー、現在5番手第2集団となっています。さあ、そして先ほどの2コーナーの情報が入ってきました。カーナンバー9番の坂口正宗と11番の楠本聖馬がリタイア、それ以外は再スタートという情報です。現在コース上ではおそらく24台が走っているのではないかと思われます。トップ集団はトップ4と、そして5番手争いがかなり長い列になってますね。5番手争い10何台いますね。まだまだ分かりません。レースは序盤、最終コーナーから立ち上がってきます。トップ田辺、2番手坂井、3番手金子、4番手中井、中井はキャブ挑戦した。5番手1コーナーで飛び込んでいったのはやっぱり白石ゆるはでしたね。サイドボールサイドになって今上位と競り合っておりますけれども、さあどっちが前に出てくるでしょう。5番手あるか、うわ横並び横並び、後ろからもう1台狙っているのは足入れるでしょうか。3コーナーのところでは3台ワンパック状態で立ち上がってまいります。5番手争いがかなり激しい状況になっています。さあ依然として3台ワンパック、この後ろからも4台ついてきまして、5番手争いが7台になりました。さあそしてトップ10番の方も4台が空気ほぐれつ状態になっております。坂井隆太郎がまたトップに立ってきます。そしてこのバトルによりまして、後ろの集団と前の集団の隙間がじわっと縮まりました。トップは坂井、2番手少し離れて金子、3番手中井の縁側に田辺が飛び込んでいきます。最終コーナー、そして5番手に白石、6番手にはカーナンバー8番の秋枝、そしてその後ろに上がつけているといったような感じでしょうか。さらにトップオーカー遠藤、片岡、沢田、小島、山城、白石とワンレースが出ています。トップの坂井隆太郎は後ろとの隙間が少し空きました。ちょっと楽になったでしょうか。3コーナーから4コーナー S 字のところでも先ほどねファーストヒットを出したのでかなり飛ばしていると思いますけれども、2番手の金子に対しまして、確実にアドバンテージを築いていきます。2番手金子のちょっと後ろ隙間の中の回数と、この台がね割と早い段階ではバトル仕掛けておりましたので、この後も池池の卵の動き次第かなという感じがあります。そして5番手白石に座りまして、秋枝が5番手に立って白石と上を引っ張って今走っています。さらにその後ろ8番手には遠藤新が上がりまして、鉄砲角テールツーノーズ、さあ面白い展開になってまいりました。さあ2番手争いが3コーナーのところでラスト状態から田辺隆起が抜け出してきたか。坂井にとっては後ろが競り合ってくれればくれるほど美味しい展開になっていくわけなんですが、
下に半径に立ったかなり豊洲体制に与えも負けてない、やり合っております。もうトップはいいということか、それぐらいの勢いでやり合っている2番手争い、後ろが追いつきまして6台となりました。中井、かなで、その後ろには金子、秋枝、白石、城の6台が2番手争いです。8番手争いは先ほどから結構ね入れ替わり立ち替わりなんですけれども、そこを高いのがまた栄翔を変わってましたでしょうか。いや、栄翔がちょっとドロップしちゃいましたね。逆に片岡、そこが片岡、小熊と続いています。遠藤新太は少しドロップしてしまいました。8番手、9番手が片岡と片岡、そしてその後ろ少し離れて小熊を先頭とした次のバトル3台という形になっています。さあ、レフトオープン予選ヒットの周回数は8周返ってくると残り周回数2周ということになりますが、まあ2回はもう問題ないかなという感じですけれども、2番手田辺勇気が上がってきましたが、最終的に優秀かどうかですね。そして4番手争い、今白石が最終コーナーのところで飛び込んでまいりました。白石ウルハ、さあ白石ウルハが横並びフリーガイドになって1コーナーへと飛び込んでいきます。競っているのは秋枝とか城とかこの辺りなんですけれども、残り周回数2周。さあ、トップ2の方なんですが、社会の後ろ本間8秒相手、田辺隆起が現在2番手なんですけど、その田辺が、まあ、中井に後ろ疲れているということもあるのか、私に火がついているのか、先ほどパンチェットを出しました。ただ帰ってくると残り10なので、酒井龍太郎に追いつくのはまず難しいかなというところですね。決勝がフロントローになるか、2列目酒井の後ろになるか、田辺的にはあるいは中井的にはどっちがいいか考えた上でのこの残り1周になるんじゃないかと思います。続いて4番手には金子が単独になりました。5番手争いは依然として大バトルになっています。秋枝、城、白石と順位は変わっています。その後ろには徳岡、片岡、さらにその後ろの3つ前は奥間と長島と白石です。残り周回数は1周、田辺と中井の2番手、3番手、4コーナー立ち上がりの時点で順位は変わらず、4番手はもう単独になってますから、この金子も変わらずです。最後2番手、3番手争いと5番手争いの3つ目はどうだ。白石が前に出てくる。白石ウルハ気を吐いています。今日は兄弟3人とも参戦をしている。さあ、ヘアピンから立ち上がり、5番手争いはどうなるか。最終コーナーから立ち上がってまいりまして、まずは酒井龍太郎順当にというところです。予選トップ通過、2番手田辺、3番手中井、4番手金子、そして5番手は白石が前に出てきました。6番手以上、7番手秋枝、8番手には徳岡、そして片岡、小熊、白石、長島、遠藤。